6番線ご注意ください。6番線には時尾飛行53号伊東行き到着です。本日伊豆急行線内大雨の影響を受けまして行き先の変更が生じております。到着の電車は全車指定席です。ご乗車は普通乗車券のほか指定席特急券が必要となります。横浜に到着です。到着の電車は特急の番号53号伊東行きとなります。6番線から特急踊り子53号伊東行きまもなく発車いたします。車内に入りましたら何秒ほどまでお進みください。踊り子53号伊東行きドアが閉まります。5番線お待たせいたしました。平塚行きまもなく発車いたします。5番線ドアが閉まります。ご注意ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてこの列車は15両です。グリーン車はオレンジ色の柱番号4番と5番でお待ちください。
まもなく6番線に普通小田原行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。この列車は15両です。グリーン車はオレンジ色の柱番号4番と5番でお待ちください。6番線ご注意ください。6番線には小田原行きが到着いたします。黄色い線の内側までお下がりください。電車が到着しております。黄色い線の内側までお下がりください。乗車ありがとうございました。横浜に到着です。車内にお忘れ物をなさいませんようご注意ください。6番線から小田原行き発車いたします。6番線ドアが閉まります。ご注意ください。6番線ドアが閉まります。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の6番線の列車は8時38分発普通熱海行きです。この列車は15両です。グリーン車はオレンジ色の柱番号4番と5番でお待ちください。
線に普通熱海行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。この列車は15両です。グリーン車はオレンジ色の柱番号4番と5番でお待ちください。6番線ご注意ください。6番線には熱海行きが到着いたします。黄色い線の内側までお下がりください。グリーン車は柱の番号4番、5番付近2両停車いたします。
は15両です。グリーン車はオレンジ色の柱番号4番と5番でお待ちください。6番線ご注意ください。6番線には熱海行きが到着いたします。黄色い線の内側までお下がりください。グリーン車は柱の番号4番5番機2両停車いたします。6番線電車が到着しておりますので、黄色い線の内側までお下がりください。横浜に到着です。車内にお忘れ物はなさいませんがお待ちください。お待たせいたしました。6番線から熱海行きがまもなく発車いたします。6番線ドアが閉まります。ご注意ください。